回は線で簡単取引っていうことで3ステップさえできたらですね、簡単に取引できますよっていった内容を動画の最後まで見ていただくと分かると思います。初心者の方でもこれ利用できると思うんですけど、上級者とかも結局はこの線ライントレードっていうところをよく使ってるのではないかなと思います。説明に入る前にですね、はい、YouTube 登録していないあなた、ぜひ登録しといてください。また、ライクもお忘れずに。で、ナンシーが今から使うあの BT オプションという、はい、バイナリー取引のブローカーさんのところなんですけども、僕も取引したいっていう方はですね、ぜひあのナンシーの YouTube の動画の下に、はい、リンクがあるので、ナンシーブロックに行って、変顔のマジをクリックして申し込みはこちらというところから、はい、登録していただければですね、キャッシュバックもらえるのでぜひやってみてください。投票結果により今回の、はい、動画を提供しようと思いました。ナンシーが好きな水平線トレードが見たいっていう方が 58% まだ投票の数がね12人しかいなかったんだけど、皆さんありがとうございました。はい、これによって 58% もうアキラの 100% ナンシー見たいっていうのは多分、はい、ちょっと少なかったらないと思います残念ながら、残念かな、分かんないけど、かかってる音楽なんですけど、プルリがいい曲出してました。その名もなんとなんと、その線は水平線。そうだよ、水平線を利用して取引しなきゃっていうことで、しかもナンシーが大好きなチャラの娘さんが、はい、なんか出てたからね、結構これいいなって思って、はい、この、カバーをしてる男の子がいて、サトシーヤって言って検索したら多分出てくるんですけど、カバーの方を今日は、はい、バックグラウンドのミュージック使ってます。ステップ1からいきたいと思います。これは、はい、これまずは、ドル円ちょっと取引していきます。1時間足を選択してトレンドラインを、はい、選択しました。で、水平線を引くときはあのローソク足のヒゲまたはボディに、はい、ここではダウントレンドだったので高値に、はい、線を引いていきました。で、色も変えて私は赤色で選択して、幅もちょっと大きくしてですね、分かりやすいようにしました。はい、まずは1時間足、これがステップ1ですね。1時間足にトレンドラインを引く。水平線が引けなくてもとりあえずトレンドラインは引けると思います。はい、水平線しかなくてトレンドラインがないっていう時はですね、もうちょっと長期的な流れを見て、トレンドラインを引いていただければと思います。ステップ2は次1時間足ではなく5分足を見ていきます。で、また一緒のように次は、トレンドラインではなく X 軸線、水平線ですねを選択していきます。で、ここでは高値、5分足で見える高値に水平線を引いて、私は黄色、ちょっと区別がつくようにですね、1時間足と黄色を選択しました。で、次に高値を引いたら次は安値に引いていきます、線を。はい、安値、一番レートが下まで行ったところね。で、これも黄色、同じく黄色を選択します。で、幅もちょっと太めにしました、ナンシーは。はい、こういうふうな形で、はい、これがステップ2ですね。で、そうそう、次の説明に参りますね。ステップ2、ここまで大丈夫ですか？次は1分取引、1分足を見ていきます。1分取引じゃない、1分足で、また次はトレンドラインを先に私は選択して、で、まあ、ここでもダウントレンドだったのでざっと、はい、引いてですね、1分足でのトレンドライン、ここではダウントレンドで、色をまた変えてブルーにしました。で、幅も太くして OK を押して、はい、ちょっと見えやすいようにして、このような感じ、はい、で、次にトレンドラインではなく X 軸線、水平線を引いていきます。で、ここでも選択をして、ブルー色、ブルー色を選択して、で、幅も変えてと、はい、で、ここではよくタッチするなっていう3つ以上のポイントに、はい、こうローソク足の3つ以上のポイントに線を引きます。で、また水平線っていうのはあんまり数多くあんまり足しすぎると良くないので、できれば4つから6つまでにしたいんですけど、ナンシーはちょっとシンプル的に4つまでにしました、結果を言うとね。で、また水平線を引いて3つ以上よくここタッチするなっていうポイントに引きます。で、なぜ結局こういう風に水平線が取引にいいかっていうと、過去のチャートが今のレートに強い影響をもたらすんですよね。やっぱりみんな一緒のとこを意識してるので、やっぱ心理的にトレーダーがみんな一緒のとこを狙っているっていう、
理由から水平線がすごい、ナンシーはドンピシャにタイミングが来ると思ってるから好きなんだよね。はいはい、っていう感じでこれがステップ3でした。では実際にここまで大丈夫かな、みんな。と今のナンシーの残高、他の YouTube で結構見るんですけど、実際のライブ取引っていうのはなかなかないので、ナンシーはみんなに真実を真実を、はい、ライブ放送していきたいというところなので、実際に自分の残高を毎回アップしています。これがナンシーの今の338,460円が私の残高です。これ6月1日から取引してないんだよね。だから、とりあえずみんなにそれ見せますね。先ほど線を引いたんですけど、このままですね、今のところ。なるほど、ブレイクしてますね。なので相場は生き物なので、ある程度ちょっと調整した方がいいと思います。なのでここではブレイクしてますよね。これ先ほどのビデオを撮った時に、はい、この線だったんですけども、完全にここブレイクしてます。なので今は若干アップトレンドで、1時間足なんで水平線を引いたかっていうと、やっぱ長期的な流れも知らなくちゃダメだし、逆に言えば5分足での、意識するべきポイントっていうのは多分水平線だと思うんですね。なのでそこを次、黄色く5分足では選択したんですけど、その線を越えればちょっと、様子見じゃないみたいな感じで分かりやすく、はい、なってるので、ちょっとこれもブルー色にしよう。今1分足を見ているんですけども、とりあえず、はい、これでブルーと一緒に整えました。で仮にちょっと5分足を見てみると、はい、見てください。5分足でのこの、水平線の、まあ言うたら高値、はい、高値のところは結構近づいてきてますよね。でこれを超えてしまったら、ちょっとあれ様子見なくちゃダメだなみたいなポイントを自分で分かるので、意識できますよね。安値も一緒です。これもサポートライン、レジスタンスラインとなってますが、でもまあ長期的に、はい、今長期的にじゃないな、今5分足で見ると、まあこんな感じかなっていうのが分かります。で1分にちょっと戻ります。はい、でやっぱ短期取引でバイナリーってなると、まあスキャルピングでも FX でもそうなんですけども、やっぱ短期的に見なくちゃダメなので、でも長期的な流れ方向性は忘れてはいけないので、やっぱり1時間5分と水平線を引いていって、トレンドラインも引いていった方がいいと思います。次に何を見るかっていうと、今だんだん上がってきていますが、ちょっと大きく見ると、はい、結構上の方に来てますよね。なので今からここを抜ければナンシーはロー購入をしていきたいと思います。はい、購入額の準備をしていきます。トレンドラインを抜けたらロー購入したいと思います。でさらにこの水平線タッチしてもロー購入したいと思います。サイさん儲かって真っ赤、今からですがな、待ってくださいな、もうもうすぐですがな。よナンシー、音なしで見てるよ。マジ音なしなの？こっから動かないね、なかなか。結構硬いトレンドラインになってるっぽいね。サイさん、今日はキレキレやないか。うん、キレキレ。え、キレキレってどういうこと？どっちの方？1番、ツイキャスが途切れるってこと？それか、取引の説明がパンパンパンといくってこと？それ2番ね。どっちかな、どっちのキレキレか分かれ。うわ、抜けた。はい、ロー購入します。ロー購入しました。でさらにこれを下がると、ここでも、はい、一旦またさらに水平線でタッチしたらまたロー購入します。でやっぱりちょっとした差で負けることもあるんで、その場合はですね、もうナンシーは本当にマーチンゲールも大好き、水平線ライントレード、簡単なライントレード、マーチンゲールラブラブ、マジでやめれない。ここでもロー入れるわ。あー、額下げればよかった。まあいいや。はい、ここでも水平線タッチしたんで、とりあえずロー購入しました。1回目の購入、はい、利益出せました。このトレンドラインブレイクした時の、はい、購入は成功しました。
次に成功したいのがこの水平線タッチしてからの、はい、ロー購入ですね。払い戻しかな。あ、利益になりましたね。はい、水平線ブレイクしました。なので額をまた戻してまた水平線ここに戻ってきたらロー購入をしますが、ここにタッチすると、何しはちょっと様子見るかな。このトレンドラインちょうどブレイクしたんで、今からどういったトレンドが発生するかちょっと悩ましいところなんで、ちょっとここまで戻ってきたらまたロー購入を一旦します。ちょっと水平線変わったような気がします。なんか相場生き物なので水平線を追加しましょう。ここにもう3つ以上タッチしてるんで新しい水平線を付け足します。あ、ちょっと遅いけどロー購入しました。でまたここにタッチしたらまたロー購入していきます。ギリ利益になりそうにないね。これ利益ならず。でもここが水平線だよね。もうちょっと我慢しようか。よし、水平線タッチしたんでロー購入、また上がればここでロー購入していきます。はい、残り5秒。はい、やっぱ水平線ぴったりタッチしたところで購入っていうのがポイントっぽいね。さっきちょっと早く、あ、遅くか、まだ下にある時に購入したんで、なのでやっぱりきっちり水平線で、はい、購入するっていうのが大事かなと思います。本日の利益はざっと2万ぐらい、はい、になりました。これYouTube 見ている方は水平線必勝法動画、はい、他にもあって、ちょうど i マークが今出ていると思うので、そちらをクリックすることによって、以前にも、はい、一緒のような取引方法で利益になった動画があるので、もちろんライブ放送です。なので見てみてください。ということで本日ここで終了したいと思います。皆さん見に来ていただきありがとうございます。じゃあねん、バイバイ。